さあ続きをやっていきましょう。今回はこうクリアパーツね、ガラスになる部分だね、これを磨いていこうと思います。このままでもね意外と綺麗だったんだけど、さらにピカピカにしようと思いまして、なんかゴミがついてる、ゴミじゃない、なんだろう、ちょっと面取ったところが、取れない、ピンセットで、なんでピンセット、カッターでやるとさ、滑らせた時に怖いんだよね、開いたってなっちゃったりする時が、クリアの部分にさ、やらかしちゃったりね、ちょっと大きく取ってやろう、取れてない。なんで？ゴリアーってあんまり無理すると本当マジでやらかすから気をつけないと、もういいやめ、見えない見えない、きっと見えないさ。で使うのはこちらセラミックコンパウンドね、青いキャップが目印です。そう、似たやつがあるからね、こういうやつ、これはあれはねコーティングポリマーっていうやつだから、これをよく振る、まずゴリアーっとよく振って、こいつももうだいぶお疲れさんかな、新しいの出そうかな、あーだいぶお疲れさんだね、うん、なんか綺麗なところがないや、まあいいや使っちゃえ、よし、やっぱりダメ、やっぱりなんか気に入らん、こいつはもうぽい、こういうのはちょっと新しいの持ってきますね、まあ一応念のために使ってるのはこちらね、タミヤのコンパウンド用クロス、ピンク、ブルー、ホワイトが入ってて、色分けして便利な3色セット、使い分けに便利な3色セット的なやつだけど、あんまり意識して使ってないよと。こいつは洗って使い また乾かしてね、また使えるんだけど、僕は捨てちゃう。結構ねもうケバケバになったりとか硬くなってゴワゴワしちゃったりするから、で一回ねこう下ろしちゃうとさ、なんていうのかな、すぐにね交換みたいな風にはならないからさ、いつもこう折ってその場を使ってまた折ってみたいなので、こう隅々まで使うようにしているつもりなので、一応ねこうね洗ってまた使えるみたいなことがねどっかに書いてあったんだよね、どっかに書いてあった、書いてなかったっけ、違ったっけ、違ったらすみません、あ違うかもしれない、まあちょっと読むのがめんどくさい、やめ、ということで、よいしょっと足を組んでと、のんびりやろう、今日はまあなんかお話でもしながらね、またどうでもいい話を、まあ、随分前からね結構ね聞かれてたことがあるから、そういうのにちょっとお答えしながら、カメラが、カメラじゃない、照明が邪魔くさい、でまあフロントガラスからやりますかね、よいしょっと、でこれをこうね折って、ここにこうして、ここにこうして、まあ適当な量をこうやってつけてね、でただひたすら研ぐと、ちょっとこうほこりを少し取っておいてね、こうやってただひたすら磨くだけの動画でございます。まあだからこれめんどくさいからね、いつも僕動画でもね見ながらね、うん、やってる感じかな。まあ結構ねそんなに真剣に磨かなくても割と綺麗になるよ。タミヤのね特にこのエンツの場合はねすごくガラスが綺麗だったんだ。だけどこね、じゃあ別にやらなくてもいいんじゃないのっていう感じはするけど、やっぱりこれをもうちょっと上向けよう、カメラに全然入ってない、よいしょと、ちょっとこの照明が邪魔くさいな、よしこんな感じでね、いつもの研ぎ出しの時みたいに一歩方向ずつこうやって磨いていってやるといいと思うよ。でそうそう質問があってね、鍋さんってどういう生活を送っているのかと、まあその多分ライフタイムっていうかさ、時間の割り振りというか、それはね毎日こうやって動画上げてるからね、まあ普通ね、どういう風にやってるのかって不思議に思っても
思うとは思うんですけれど、いやそんなことね別に興味ねえしみたいな方は別に、うん、聞き流してください。そう結構ね質問であるんですよ。そう質問っていうかそのメールとかでもね来たりしてね、うん、普通に朝僕ね仕事を7時に起きればね8時の仕事なんだろう修行に間に合うんでもう普通に7時に起きてます。朝7時に起きてでまあだいたい夜8時まで仕事してるんで、でまあそうだね、まあ、定時は5時なんだけどね、まあ、そこから3時間ぐらい残業というかまあいろいろまあちょっとやることが多すぎて忙しいのでまあそういう時間になっちゃうんだけど、まあ一応8時をめどに仕事してる感じかな。でその後家帰ってご飯食べて片付けしてキータンをなでなでしてみたいなねことやってると大体まあ10時ぐらいになっちゃうよと。で10時からまあ工房に入って、まあ、一服しながらちょっとぼーっとしながら疲れたなみたいな感じのことをしてから撮影を始めるんですけど、まあ撮影というかまあプラモデルね、まあ、それが今のこの時間、今ちなみにね時計で10時31分そうって感じなんだよね。洗い物したりなんかしてると大体まあちょうどこういうだから家帰ってからまあ2時間半ぐらいかかっちゃうんだよね。まあかかるよね普通ね。そうそう、でそれからは大体12時ぐらいまでサブチャンネルでもちょっとね開けたけど、まあ、12時からまあそろそろ寝ようかな中期になるからまあ、ね、寝ようかなっていうよりも寝る、寝なきゃっていう気になるから、でそこからまあああやってキータンのブラッシングをし始めて、でキータのブラッシングをしたら今度自分が今度お風呂入ったりね、あとまあキータのご飯とかトイレ掃除とか、あとそのキータのトイレ掃除ねとか、あとなんだろう、あと何だっけ、ブラッシング、そうそうそう、あの水交換とかね、キータの飲料水ね、あれを容器を洗ってあげてね交換してとかなんかいろいろやって、まあ、自分もお風呂入ってみたいなことやってると大体まあ1時ぐらいになっちゃうんだよね。大体1時間ぐらい、もうお風呂もさシャワーだけだからもう湯船につかんないから早いんだよね。体ゴシゴシ洗って、まあ、髪の毛乾かしてみたいなことやってるとまあ大体そんぐらいの時間になっちゃう。なんで1時になってちょっとこう聞いたなでなでしながらおやすみねっつってやったりして、って感じかな。そうでまあ大体1時から動画編集して、動画編集ってさ慣れるとねそんなに時間かかんないんだわ。ただ時間かかるのは変換時間なんだよね。それをこう、うん、変換時間がねめちゃくちゃ時間かかるんで、多分パソコンの能力にも左右されるのかもしれないけど、そのかかる時間っていうのはだいたい僕のこの30分の動画で2時間ぐらいだいたいかかってる。でその2時間かかるから、まあ、2時間それでずっと待ってるわけにもいけないんで、まあ、寝てる間にその変換を終わらせてしまって、朝起きればもうパソコンでその変換が終わってますよみたいな状態。そうで実際にさ撮影してるのって30分じゃないですか。なんでその30分、あこれ裏表もちゃんと両方ね磨いてあげる。そうだから実質さね、この今なんだろう、今そのさっき言ってた10時半から10時半から30分撮影して、でその後前日に変換した動画をこの撮影が終わったらねアップしてみたいな感じのことをやってる。そうするとまあアップロードするのに大体そうだな、もう完全に終了するのは大体30分ぐらいかかるかな。
だからまあ動画見ながらちょっとこうプラモの次の撮影の準備しながらみたいな。でまあそのアップロードが終わってまだちょっと時間があるなと思ったらもう一本撮れちゃうから、まあ、だけどその分変換時間もね結局またかかるから、結局1日に1本、まあ、うまくいっても2本ぐらいしか作れないんだけどね、まあ、それを月曜日から金曜日までやる感じ。土曜日はまあ土曜日仕事って言っても、まあ、5時には帰るようにしてるから、そうするとさまた結構時間があるわけだ。そうすると変換っていうのがやっぱり 2,3 本できたりするんだよね。そうすると取りだめができるんだよね。結構ね取りだめって大事なんだわ。やっぱりプラモデルも趣味って言ってもさ、やりたくない、いや気分じゃない時ってあったりするじゃん。まあそういう時のためにねちょっと取りだめ少しこう誤差をつけておくというかさ、うん、取りだめしておく感じかな。そう、特にこれでねご飯食べてるわけじゃないからさ、まあその辺は自由にできる。まあこれが仕事だっていう風にね YouTuber の人とかになってくるとそうも言っておれないじゃないですか。まあ普通に昼間僕らがみんなとか皆さんがね働いてるのと同じ感覚になるんで、休みたいなじゃ休めないね仕事ってっていう感じがあるからさ、まあ僕は趣味の範囲なんで、だけどやっぱり趣味の範囲だからやりたくないっていう時も、今日はちょっとそんな気分じゃないなっていう時のために取りだめが若干必要。そう、そんな生活をねなんかこうリズムよく送っていくと毎日動画アップできちゃうんだよね。もちろんね人間だから体調崩す時もあるからさ、そんな生活を送ってるから体調崩すんでしょって思うけど、僕ね結構ねそのなんだろう風邪ってねあんまりひかないんだよね。年間通してじゃない、なんだろう数年に1回大きな風邪ひくぐらいでね、だいたいその時まあ熱が本当どうだ平気で39度とかそんぐらいいっちゃってぶっ倒れて起き上がれなくなってみたいな生活を送ったりするんだよね。ほら綺麗になった、だいぶ綺麗になった。ちょっと今この磨いた時のホコリが少し出ちゃってるけど、すごく綺麗。磨くまでも分かんないと思うんだけどな、実物見ないと。蛍光灯のね映りの光加減が若干違うんで、こっちちょっとこうもわもわしてるでしょ、こっちだけはこうツヤっとしてるでしょ、こう蛍光灯のこの丸の形がはっきり具合がちょっとこう 見比べて分かるんじゃないかなね。こっちの方がちょっとこう蛍光灯のなんだろうこの柄というかさ見えると思うんだよね。こっちでもちょっとこうもんもんとしてるでしょ、そんな感覚の差が出ますよと。そうあのね僕ってさあれなんですよ、 AB 型なんですよね。 AB 型ってね理屈っぽい、いわゆるあのなんだろう女の人とかに知的に思われやすいから第一印象がいいんだよね。だけど付き合ってとかいうふうになると嫌われるんだわ長い付き合いになると初対面はいいんだけど、あの付き合っていくうちにね理屈っぽい男ってさやっぱり嫌われるからさ、夢を見ないからねそうだからね、うん、AB 型はね理屈っぽいっていういい意味ではそういうリズムをつかみやすいのかもしれない。 A 型の人ってこう手堅く動くんだよね。 AB 型はね良くないのはそうだな、なんか自分の悪いところってすごい分かってるからさ、あの自信が持てないと動かないんだよね。まず動いてみようっていう気にはならないんだよね。すごい計画というかいろいろ考えて確信が持てないと動けない。こうやってこうすれば大丈夫だなってもうこう静かにいつまでも考えてて、うん、であこれいけるぞって思った瞬間に動き出すっていう感じだね。もうそれまで動かない、全く動かないっていうのが AB 型だと思ってる。まあ自分がそんな感じ。AB 型の双子座なんだよね。もう二重人格、四重人格で、本当ね。悪いやつだよ。
まあそんな感じでね、の生活をとりあえず送ってます。もう一個今何かしようと思って言おうと思って、あ、そうそうそう、そうだから結構ね、そうやってなんだろう、でもね、毎日そういう生活を送ってるかっていうと、今言ったみたいに土曜日はそういう風にさ、早く帰ってきたりするから、帰ってきてね、もうねバッタンって倒れて寝るっていうのとかあるよ。あれ、なんかこれ傷がついてる裏側かな、セラミック、これ裏かな、いや、わかんない、まあいいや。そうこれね、もしねすごいひどい傷がついちゃったりしたら、トップコートを薄く拭いてあげるだけでもね取れたりするからね、傷はね。そうで、なんだっけ、なんだろう、土曜日はそれでもバタンと倒れて寝ちゃうことが多くて、寝だめってできないって言うけど、僕はできてない気もするな、寝だめはできないって言うけどね、しちゃってるな。あともうお昼のね、お昼寝は必要、お昼寝ないと結構きつい、その日なので、仕事で出張先とかいて、もうお昼ちょっとこうね、人と一緒で寝る時がない時はまあマジできついね。あのお昼寝のほんとね20分がねすごい貴重、一人にしてほしい時間だね。そうするとね、昼からも元気にできる。あとやっぱり車運転することが多いから、外に出てお客さんとこう話したりとか、だから運転中に眠くなったりすると結構危ないんだよね。まあでもね、その時はね、もうね5分とかでもね、コクンって落ちるだけでも寝る。それをするとね、随分楽だよ。そのたった5分で事故を防げる。5分10分だね。それ以上寝るとね、ダメだと思うよ。なんか聞く話によるとね、それ以上寝ると結構きついっていう、逆に眠くなんだろう、もっと寝たいっていう気持ちが出ちゃうらしい。一瞬コクンって落ちて、はあ寝たっていう風になると結構すっきりするかな、僕はね。あ、でもそのお昼寝があると結構全然生き生きとずっと過ごせるからいいかな。で、日曜日はね、もう本当に動かない。日曜日はそれで外に出ない、そもそもなんか用事がない限りね。本当にね、ほっとくとね、家から出ないからね、もう日曜日は休むっていう感じになってる。まあでもやっぱり気分によってね、あ、まあプランももちろん家にいるだけだから、外に出ると疲れるからさ、家にいるから、まあその間またプランも作って、その間になんていうの、この撮影とかしちゃったりしてとかやると、また取りだめができるからね。そうするともう、なんだろう、別に昼間の仕事とか休まずに普通に仕事しながら動画の撮影ってできちゃうんだよね。そう、本当にこの YouTube だけでご飯食べようと思ったらさ、まあ無理だね。しかもこんなプラモデルだけでね。 YouTube って結構お金をもらえるイメージがあるんだけど、あれはね、本当にごくごく、なんだろう、選ばれた人間だけっていうか、甘くないですよ。なんかね、以前そういうさ、プラモデルの動画をアップしたいって、またプラモデルを作る制作動画をアップするだけだったら全然いいと思うんだけど、本当にこれでご飯食べていこうと思ったら、まあ結構きつい、結構きついと思う。さ、お小遣い稼ぎぐらいならね全然いいと思うんだけど、本当にちゃんとした YouTuber として、なので、鍋さん YouTuber ですかっていう質問もあったんだけど、YouTuber じゃないです。これでご飯は食べていけない。趣味だね。そう、僕の趣味がそんな感じなんだよね。なんかその、なんだろう、動画を上げるのも趣味って感じかな今ね。こうさ、やっぱり皆さんが見てくれるっていうのもあるから、
ね、こういろいろ絡んできてくれる、ね、方がたくさんいるんで、それはやっぱり嬉しくて励みになりますし、やっぱりそのなんだろう、僕この動画やらなかったら今こうね、付き合いのこの動画を通して付き合いのある方たちと知り合えなかったからね。僕は結構だからある意味大事に思ってるかな。いろんな人に出会えてね、いろんな話聞いて、うん、趣味以外でこう支えられてるっていう言い方も、まあでも正直正しいな。心が支えられてる気もするし、頭のこう知識にもすごくなって、なんかね、 AB 型ってそうなのかな、なんかこう探求心が強いというか、なんかいろんなこと知ることも楽しいんだよね。そうだから結構、あ、これ結構これとんがってるな、まあ、これ一回磨いた後にやるか。そうだからやっぱり動画は大事かな。結構いい、僕にとってはプラモを作ることも趣味だけど、動画を撮ることも趣味かな。今趣味は何ですかって、プラモの制作と動画をアップすることですって感じかな。だからこの今のやってるのって僕すごくいいんだよね。だから毎日趣味をできてるんだよね。寝る前の趣味、やっぱりね、いろんな趣味あると思うけどさ、うん、どこに行った、あった、いろんなね趣味、なんかゴルフとかね、あったりとかさ、車とかさ、バイクとかさ、あの時間や天候選ばないよね、プラモデルってね。まあ唯一選ぶのはこう結構割となんていうか、うん、ちゃんとした場所が必要になってくるって言えばそうなんだけど、そう、そんな感じ。あ、よ、あ、いいか。そうなんだよ、場所がね、エアブラシなんかやると特にそうだけどね。まあでもどんな趣味やっても時間も、時間ちかはね、何かしら必要なものはあるからね。バイクとかね、車買ったってそれは結局場所使うからね、保管するのに。雨ざらしにさ、自転車置き場に置いとくってわけにもいけないと思うけど、思うからさ。まあでもほんとね、プラモデルはいいよ。まあギャンブルとかに比べればね、特にいいよね。お金そんなかかんないしね。まあバッグもないけどさ、ギャンブルもね、パチンコとかスロット行ったって、うん、結構初期投資が必要な、初期投資っていうか、なんだろう、まあ帰ってきたり帰ってこんかったり、帰ってくると最近なんかね、ギャンブルとかもさ、いろいろ法的に厳しくなってるから、なかなかね、なんか何だったっけ、6号機 5. 何号機とかそういうのでさ、結構今厳しいよね。なんか出ないようになってきちゃってるというか、お金もかからなくなりつつあるけど、でも結局はあんまり出ないからみたいなさ。まあ俺もほとんど行かないからな。あの昔ね、面白いスロットがあったんだよね、リッジレーサーとか。もうすごい古いんだけど、それ何年前の話だな。そう、なんかそういう、なんだろう、ファン向けの台が出ちゃったりするとちょっとね、行きたくなるね。行きたくなるっていうか、まあ、うん、ちょっと打ってみたいなっていう気がする。リッジレーサーのスロット面白かったな、なんか好きだったな、あれ。でもああいうのってなんか期限があったりして、ずっとあるわけじゃないんだよね。あとなんかあったかな、結構昔はよう出たな。そう、たまにさ、スロットとかああいうパチ屋にさ、仕事でトイレ使いに行ったりするけど、まあ実際にさ、仕事中だからさ、打ったりとかそういうのはないけど、こうどうしてもね、通るときに見ちゃったりするじゃん。そうするとなんか懐かしい機械とかがやっぱり今のバージョンになって出てるみたいなのが多いみたいな感じだったね。そう、一回ちょっと前にうち行ったのが
正宗か、打って正宗の新しいやつか、あれの結構、まあ、こんな話してもね全然興味のない人ばっかだよね、やめとこう。ああそうそう、まあ、てな感じでね、鍋さんの生活はなんか何話してたのかわからんくなっちゃった。まあ、こういうような感じで喋ってると、今のを見てると大体30分ぐらいでこんな風なことができるよっていうのが分かってもらえたんじゃないのかな。時間がどのぐらいかかってるかっていうのはね、意外とそんなにかかってないでしょ。そう結構ねこんな感じでちょっとこう軽く磨いてあげるだけでね、もう全然ずい綺麗になるんだよね。でこれこの後にまだなんだろう、デカールを貼るやつは長谷川のコーティングポリマーを塗らない方がいい。デカールを貼った後にしっかり乾燥して、その後にコーティングポリマー、さっきの白いキャップのこれね、これをワックスをかける時と同じような感覚ぐらいのレベルで塗り込んであげるといい。でちゃんとこうね塗り込んで吹きこぼしがないようにね、筋が残っちゃうからね、ワックスの跡っていうのは、そうっていう風にやってあげるといいですよ。うん、だからまあこれは結構こんな適当に本当磨いてあげるだけで綺麗になります。まああとこれとこれだ、まあちょっと動画はすごいさらに長くなっちゃうんで、まあやめておこう。まあこんな感じで、まだあとガラスにさっき言ってたやつをデカールを貼ったりとかしないといけないんで、一旦ここでまたカメラを止めさせてもらって、まああとちょっと進めるところがあるんでね、ボディの研ぎ出しをするまでに、次で最後かな、組み立ては一旦で、その後あこれまだ使うっていう、よし、では一旦ここでカメラを止めさせてもらって、止めさせてもらいます。